まあまあこれをちょぽんとねそろっと、砂があんまりこぼれてもいけない。こうやるとねどっかから空気がブクブク出てこないかな。浅いから出ないかな。小さい木、これちょっと木に対して鉢が小さいから乾きついたら困るなというんで、例えば朝1しか水やれないという場合、盆栽からしたらもったいない松盆栽生産日本一の高松の盆栽園北谷温泉4代目北谷隆一です。今回はですね水やり、基本的なところ、おさらいというか、今までね水やりも一番大事だよんでね結構いろいろやってきたんですけど、改めて一番考えられるパターンをしっかりとねご説明していけたらなと思います。本題に入る前に少しだけお時間ください。今無料のメールマガジンやっております。動画のね説明欄から探していただいて、そちらでメールアドレスだけで登録できるんで、それで定期的に届くメールでまた、いろいろ復習予習なりしていただけたらなと思います。はい、では本題に戻ります。水やりなんですけども、基本的には皆さんねじょうろとかシャワー的なものでやることが多いんかなと思うんですが、シャワー的なやり方でもこういうやり方がいいですよっていうのがありまして、あとはちょっとここたらいあるんですけど、バケツみたいなのにつけてやるとか、そういうのを実際説明しながら実践していこうかなと思います。まずこちらの木でね普通によくあるパターン、これシャワーでこうねふわっとした感じ、あんまり強いシャワーでない方がいいです。これも強さここの手元でね弱くしたり強くしたりって変えれるんですけど、あんま強くない方がいいですね。砂がえぐれてしまってもいけないんで、ちょっと早速やってみますね。葉っぱにもしっかりかけます。あと最初に温度がねたまにホースの中が熱せられてお湯になってる場合があるんで、ここでちゃんと冷たいかどうかチェックしてください。でチェックできたら一回ざーっとやりますね。でこれずっとそのままではねなかなかねこの上に水溜まってねスッと今染み込んできましたね。これ染み込んで1回だけじゃ物足りないから、もう1回ねよく染み込ませてからもう1回、でまた染み込むかな。溜まってるのがシューッとね染み込んでいって、で鉢の穴が下いっぱい開いてるんですけど、ここからボタボタと今出てますね。しっかりボタボタ出てきだしたら水やりとしてはもう大丈夫です。この鉢の穴からねボタボタともう一回ちょっとやってみましょうかね。ガーッとやってちょっと鉢の穴からボタボタ加減、鉢の穴から今ボタボタ出てるはずなんですよ。これね見づらいですけど、こんな感じで。意識としてはこの鉢の中の乾きを潤すね乾いてるのを湿ってるという状態にするのも大事なんですけども、この鉢の中にねやっぱある程度水分残ってるんですね。完全に乾かして水やってるんではちょっと良くないんで、ある程度水分残った状態で水やるのが一般的なんですけど、この中に残ってる水がね腐っていく場合があります。だから弱い水圧ではね、例えば霧吹きでシュッシュみたいなんではだんだん腐っていってるねその水分が押し出されないんですね。やっぱこれぐらいバシャーっとねな勢いでやるからこそ中の水分が新しい今出た水と入れ替わって常に新鮮な水が保たれると。だったら根腐れがしにくい。で少々かけすぎてもきれいな水だったらそんなにね根腐らないらしいんです。一応ねちょっと勉強したところでは。でも基本的には乾いたらやる。で乾いたらっていうのちょっと話が前後になっちゃったかもしれないですけど、これぐらいのだったらちょっと指で掘って、これぐらい掘って、ここ掘った先が湿ってたら水やりはいらない。ここが乾いてたら水やりがいると。そのサイズによっても違いますけど、せいぜい今の掘り方、めっちゃ大きい木だったらね1センチぐらい掘ってもいいかもわからんですけど、あんまり深く掘ったら湿ってて当然なんで、ちょっと軽く掘ったとこが
乾いてたらやると。で湿ってたらちょっと待つと。でやるとなったらバサーっとしっかりやると。はい、そんな感じで、これが普通のよくあるパターンの水やりですね。はい、次こちらちょっと水を張ったたらいを用意してみたんですけど、これでの水やりをやってみようかと思います。まあバケツでもバケツの方がいいかもから、深い水の方がいいかもしれないですけど、ちょっと今回撮影しやすいように口の広いたらいで、洗面器でもいいんですけど何でもね。これちょっとね、もうこれさっきので言うとちょっと掘ったとこもちゃんと乾いてます。はい、これぐらい、これひょっとしたら乾きすぎな可能性あるんですけどこれをちょぽんとね、そろっと、砂があんまりこぼれてもいけない。こうやるとね、どっかから空気がブクブク出てこないかな。浅いから出ないかな。水が浅いとブクブクすぐ出ないかもしれないな。これでちょっともう一回だったら、鉢の下の穴からねボタボタって出ますよね。はい、1回でいいんですけど、もう一回やってみよう。もうブクブク出ないの。この子結構しっかり中の方はひょっとしたら湿ってたかもしれないです。でこれぐらいボタボタ出たら OK と。はい、でこれはまだね砂がね落ち着いてるんで、こんな感じで良かったんですけど、これ小さいのこれね、砂まだ植え替えて間がないんでね、サラサラなんですよね。こういうのいきなりザボンといったら砂がふわっと舞って出ちゃうんで、ゆっくりね、こういうのゆっくり。空気がブクブク出てるかな。ちょっとこれ多少空気がやっぱり深いバケツじゃないとちょっと今出てきてますかね、中の方からね。これ木から出てるのか面白いな。はい、本当にカラッカラだったらね、この中からねブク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 出てきたりするんですけど、こんな感じでしばらくつけといて上げてと。そうそう、これ長時間つけとくのもいいですね。こうしばらくつけといてね、5分ぐらいつけてあげるとか、そんなんでも多分シャワーでかけるよりもしかしたらこっちの方がしっかりした水やりの可能性はあります。ただこういうのもね、小さい盆栽ならではですけどね、こんなもうでっかい盆栽ださすがに無理なんで、それはもうシャワーでしっかりかけましょうと。そうそう、これなんかも今のでもそうですけど、葉っぱ水かかってないんで、葉っぱは最悪こういうシャワー的なもんがなくてもいいんで、霧吹きでもいいんで、こう葉っぱも濡らしましょう。葉っぱも結構ね水吸ってるらしいんで、はい、だからお家の事情もあると思いますけど、しっかりした水やりだったらこれでチャポンってやって、上はね簡単に霧吹きでもじょうろでも葉っぱを濡らしてやれば完璧な水やりかなと思います。はい、でこれが普通にその水やりができる体勢での水やりと。で水やりができない体勢ってあると思うんですね。旅行中だったりとか、お仕事が忙しくて早朝からもう夜遅くまでねお仕事頑張られる方とか、もう本当言ったらあったかい時期なんかはね、その水やりもっとね途中で昼間とかでもやってくれたら最高なんですけど、そうもいかない場合はちょっとね対策としましてはね、こういうこれ単に普通の植木鉢にそこは網張ってるんですよ。そこはね砂こぼれないようにね。でこういう砂張っただけの鉢に小さい木、これちょっと木に対して鉢が小さいから乾きついたら困るなというんで、例えば朝1しか水やれないという場合、そういう場合はこういうふうに鉢の上に置いてやったら、朝1回の水やりでもここの砂の水分もこの下の穴から吸い取ってくれるんで、本来なら夏場とか1日2回欲しいところでも1回で済むかもしれないという。それも環境にもよるんですけど、日当たりがものすごいいいとか、意外と陰でそんな乾かないってなったらこんな小さいのでもこれいらないかもしれないですけど、どうしてもいつもなんか水やりがちょっと足りないなみたいな、ちょっと足りないな場合はこういう二重鉢って僕呼んでますけど、こういう状態にしたら結構
いい状態を保ちやすいかなというふうに思います。はい、であとね、すごいもう旅行でまあどんな言うても1週間以上とか言ったらちょっと厳しいかもわからんですけど、3泊4日とか5泊6日ぐらいだったらギリいけるかなっていう、短い期間だったらもっといいんですけどね、こういう受け皿に水をも溜めちゃって、これねこんな感じで、できたらその湿りっぱなしは木に悪いんで、行って帰ってくるぐらいにちょうど水がなくなるぐらいがちょうどうまいことね測れたらいいんですけど、例えば短期だったらこの水もちょっと少なめで、もう長期だったらもうあんまり良くはないですけど、乾きつくよりかはマシっていうんで、もうハリハリにねこれぐらいしとけば水切れは心配ないですよね。根腐れの方の心配はありますけど、はい、ここまで大きい受け皿でなくてもいいかもしれませんけど、ね、それも日数に合わせてとかね、例えばこれとこれこう置いとってみるとかね、何個入れてもいいですけど、場合によっていろいろと、もうこれはもうお宅事情とその季節、冬だったらここまでしなくてもいいかもしれませんし、夏だったらこういう、あと今日今ちょっと僕準備忘れてましたけど、この鉢の上にね水苔っていうのをね、水含む苔があるんですよ。ホームセンターとかで多分水苔売ってると思うんですけど、それを湿らせて上に置いとくとかね、それでも結構もったりしますね。だからこの状態だと根腐れが怖いから、受け皿はなしで水苔だけで対処とか、二重鉢で上に水苔みたいなとか、もう一番水浸しがこれで、次が二重鉢の上に水苔で水苔外すだけとか、で二重鉢も外してちょっと影に置いてみるとか、いろんな段階があると思いますけど、なるべくは湿りすぎにはならんようなのを選べれたら最高かなとは思います。ほどほどに乾くギリギリを攻めれたらねいいですけどね。基本はもう乾いて湿って乾いて湿っての交互が最高なんで、そこを気をつけてどれを選ぶかやってみてもらえたらなと思います。水やりのね、基本的なところ、水やりがしにくい状況での、水管理、それの説明をさせていただきました。で本日は以上です。盆栽からしたらもったいない北谷温泉4代目北谷隆一でした。チャンネル登録高評価メールマガジンもよろしくお願いします。